急に満足する人。そう。2番はね、ナポリタンなんですよ。急に線を流れて私もびっくりした。えってなった。あ、昨日あれで1番はコロッケ作ってナポリタン作るのよ。よりも好きになれる。いつもああ、マジでこれ絶対アレルギーな気がしてるけど、まあ、とりあえず食べるね、飲むねまたどっかでくしゃみ止まらんくなるねこれ。何これどっかで多分またくしゃみ止まらんくなるね。なんて欲張りって言うけど、いつものことじゃん、もはや。いつものことじゃん。何を今更おっしゃいますやら、お嬢さんたち。確かに食べてない時もたまにあるけどね。Okay. もうえぐい。今更のいいね、ありがとう。ああ。いや、やっぱアレルギーだよな、これ。風邪ではないと思うんだよな。任せる。ああ、すごいなんかさ、すごいおっさんみたいじゃない？酒まだ今飲んでなくて鼻とかがしんどいだけで、あーって言ってんの。豊さん呼ばれてると思って。あ、もうミュートなのかる。お豊です。ルンに任せますってお伝え願っていい？伝言。ミュートだからこの人。ああ。もういなきゃいないでなんとかするしかないからさ。よっしゃっこーい、ありがとう。よっしゃっこーいっぱいありがとう。よっしゃっこーいっぱいありがとう。
いや、しちゃっこいっぱいありがとう。ちょっとさ、今のうちにさ、今ちょっと絶妙な人の感じのうちに、喉鳴った。お水汲んでくるで。多分お水足りなくなる。ちょっと待って。よいしょ。よいしょ。ルイってらっしゃい。水浴びてないわよ。どうしたのびさん。のびさんはどうしたの？飲むの？飲んでんの？あ、こんばんは。いらっしゃい。拍手腹拍子さんいらっしゃい。あ、もうしんどい。あ、よしよし。今ちょうどくしゃみ若干止まっちゃった。くしゃみちょうど一瞬止まってるな、今くしゃみ。いつまたくしゃみ出るかわかんないんだけどね。ねえ。一回くしゃみ出るとさ、みんな何回もする人？私だけ？みんなそんな何回もくしゃみしない？いや、くしゃみ5回、今止まってるんだけど、まあなんかいつ出るんだろうって感じ、また。さっきまで、もうなんか、一回くしゃみしたら4、5回してた。今止まってる。全然投げてくれても嬉しいけど、締めまでに私くしゃみ出るから、そこが問題だ。なんか鼻詰まってるから小よりも効かなさそうだし。緊張して逆に出ないとかあるで。それはめっちゃあるな。鼻かゆくなってきたもん。くしゃみしすぎて。鼻水も詰まりすぎてて、小より効かねえから出るのタイミング待たなきゃ出ないしだ。やっぱ鼻を閉めていや本当にいやさ、
湿ってると、小より効かないしで。アブルビートコバンマ。もうどれぐらいあれだね。腹病さがバテるかだよね。くしゃみって基本的に自然のものだしね。もうこの腹詰まりでもなんかおかしいしね、喋りも。嫌になっちゃう。何したら出るんだろう。何しても出ないときは出ないか。アブルビート、リアの帰ればのお祭りどんどんありがとう。腹詰まりどうだろう。ブルビートありがとう。止まっちゃったくしゃみ。出るかなわかんない。出てもおかしくないんだけどね、また。コロコロ、ちょっと顔色悪いハムスターありがとう。配信中。もう多分この配信始まって、もう多分20回ぐらいしてると思う。カカが腹かかばらありがとう。多分20回以上してるよね。20回以上したら、今喉にも来て腹も詰まっちゃった。どうしよう。この配信で9時ちょっと過ぎからつけてる。まだね、37分しかつけてないの。37分つけてね、なんか多分20回ぐらいくしゃみしてる。なのに、タイミングよく止まってしまった、今。くしゃみが。ものすごく残念なう。ものすごく残念だうよね。くしゃみのピーク超えちゃった。そんなことある？そんなことあります？でもさ、くしゃみしすぎるとさ、喉にもくんのよね。いや、もうなんか、花火どうのこうのの前に単純になんか一回止まった気はする。わかります？喉にめっちゃきません？くしゃみしすぎると。来るよね。絶対来ると思う。よかった。そう、全然配信。ミュート諦めたもんね。そうよね。ピーク終わりましたと意味合い変わってくるね。だいぶ変わってくるね、それ。鼻かゆい。だいぶ意味合い変わっちゃう。マジでマジでちょっと残念すぎるんだけど。マジで残念すぎる。さっきまでめちゃめちゃくしゃみしてたのに。もうめっちゃ残念です。ありがとうございます。もしよかったらまた立ち寄ってください。多分明日もワンチャンおかしいで。いや、多分、
小より効かないと思う。鼻水で湿っちゃってて。くしゃみしすぎで、湿っちゃってて、小より効かないと思う。腹詰まってるもん。そう。でもなんか、残念やったな。花火欲しかったら。タイミングが悪かったら。バチクソしてたんやけどな。いや、わかんない。本当に、でも、本当になんか、薬が急に効いたのかわかんないけど、止まった、本当に。なんか花火のプレッシャーというより、本当に止まった、今。ね。でもあるよね、そういうの。多分薬のあれで普通に収まっちゃった。いや、ほんとね。どうしようかな、さて。どうしようかな。50分になったらさ、ちょっと50分になったら、みんな連投食らわないギリギリのところで連コメして、で、タグつけてってやってこうぜ。ちょっとでもコメントとかで、あれしよう。連投食らわない程度にみんなちょっと米揚げ風。ちょっとね、気持ち足りないくらい。気持ち足らないのよね。いや、本当に薬効いたんからピタッと止まった。ブルービートココアがなんか頑張られると。この微調整ってどこまであれするのが得策なんだろうかって思うぐらい、嘘、おりちゃん、ナチュラルキッチン、ありがとう。条件にいないよ、絶対。みんな、キラコメ全力だ。トモピー、どこ行った？あ、出てきた。あ、これはもう、アイテムほぼなしでいけそうな感じやない？グリコちゃん。おりちゃん、ありがとう。います。いた。おりちゃん、ありがとう。時間取りに来たのに投げさせてしまった。ありがとう。みんななんか喋りながら、要所要所でなんか3つ4つぐらいケアコメしてってやっていこうか。ありがとう。そう言ってくれるとめちゃめちゃ助かります。めちゃくそ腹声だけど、今日。びっくりするほど腹声だけど、なんならオーリちゃん来た時、ちょうどくしゃみのオンパレード中だったもんね。そりゃびっくりするわな。絶対
アレルギーの薬飲んだの、あれかな。時間、もうごめんって、時間伸ばしちゃったね。ありがとう。まあ、でも無理ない範囲でね。まあ、今月まだ時間あるから。無理ない範囲で稼いでもらえたら、めちゃめちゃ助かります。絶対そうだよね。そんな、あれめっちゃ使ってるブルービート。まあまあ使ったな、それ。ガチャガチャで4000円分は。まあまあ使ったね。ほんと？ありがとう、おりちゃん。まあ、もう、どうしてもね、稼ぎきれんかった時はもうそれはしゃあない。その時はしゃあないけど、可能な限りおりちゃんが来てくれたらめっちゃ嬉しいです。無理しない限りでね。ありがとう。ありがとう。もう心がけがありがたい。たまにいるじゃん。ね、もうなんか投げるだけ投げて楽しんだし、そっちもね、たくさん応援してもらったからいいでしょうぐらいな。それもそれでありがたいんだけどさ。難しいよね。その辺はね。なおもありがとうございます。その辺難しいよね。それはなんか悲しい、ブルビート。それは悲しすぎるよ。ありがとう。ちょっと計算しよう、今。いいねが止まっちゃった。なんかいいんだか悪いんだか、悪いのか。なんか微妙な気持ちになる。